はい、皆さんこんにちは。アイロニーのオンラインレッスン、今日はプルミエクラスの、インスタライブでレッスンをしていこうと思います。ちょっと、お花受け取った方、どのくらいいるかちょっと待ってみようかな。よろしくお願いします。皆さんスタンバイ OK ですか？画材受け取ってない方もぜひコメントとか質問くださいね。これ後ほど、YouTube にもアップするので、YouTube 見てくださってる方にも、どんどん、話をしていこうと思いますので、ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。今日オレンジ系ですね。ビタミンからみんな元気になってもらおうと。プルミエレッスンも、来週じゃない、今週末のラセゾンも、オレンジ系の、元気な色合いで、レッスンしていこうと思います。プルミエクラスは、ベーシックな、ブーケとかアレンジを、紹介するレッスンになってます。で、先週と今週は、ラウンドブーケですねをお送りしてます。来週ぐらいにちょっとアレンジにしようかなと考えているので、ラウンドアレンジメントみたいなのもしようかと思っています。結構たくさん今日花材が入ってます。まず花材から説明していきましょう。今日大きい素材ダリアですね。ハミルトンジュニアという品種になります。はい。あとバラが、スフィンクスプレゴですね。これね、今この状態ですけども、開いてくるとね、すごく綺麗で、持ちのいい品種なんですよね。これ東京はあんまり、青山の店ではね、あんまり仕入れられない感じで、関西で、西でね、すごくいい産地さんがあって、そこのずっと定番で使ってるような感じになります。はい。あとカーネーションですね。カーネーションプラドミントかな。ゼラニウム、これはチョコフレークゼラニウムかな。いい香りです。はい。で、クレマチスちょっといろいろ品種が皆さん、何人かバラバラになってるかもしれないですけども、これ、僕の入ってるのはこれエトワールローズという品種になりますね。はい。あとビバーナムのスノーボールと、ユーカリですね。はい。皆さん声は聞こえてる？音声聞こえてますか？大丈夫？ちょっと今日ね、マイクをつけたんで、聞こえてるかな？聞こえてたらコメントをください。いい感じに聞こえてます？こんにちは。これ OK 出たから。大丈夫です。ありがとう。はい、ありがとうございます。はい、ブーケを束ねるときは、まずはじめにネトアイエですね。掃除とか整理っていう意味です。適切な、束ねやすいように適切な処理をしていきましょう。はい。まずバラはね、葉っぱ全部落としちゃいます。落としてください。切り花っていうのはね、葉っぱとか、花弁から水分が蒸散して水が飛んでいきます。足元から、水を吸い上げてますけども、吸い上げる量っていうのはね、バクテリアなんかが詰まってくると、量が少なくなって蒸散の量が多くなると、しおれてしまう。くたっと水分が少ない状態になってしまうので、余分な葉っぱを落としていきます。ダリアはもうこのままで大丈夫ですね。でダリアまれにこう葉っぱ取ったところがね、こういう節が残ってると、これが束ねる時にここがこう重なる部分になったりすると、
ガタガタっとして束ねにくいところがあるので、そういう場合は落としておいてください。カーネーションも、2段目以降の葉っぱは落としておいた方が邪魔にならないから、これぐらいだったら大丈夫です。はい。ゼラニウム見てみましょう。ゼラニウム、この葉っぱがちょっと邪魔になるかな。これ落としましょう。はい。これもかな。こんな感じにしましょう。はい、これややこしいところで分かれてますね。これ中に埋もれてしまったりします。で、まずね、このネトアイする時っていうのは、この重なるところ、手で持つところに葉っぱがあって、手でギュッと握ってしまって潰してしまうっていうのが一番ダメな感じなので、これを落としてしまうか、もしくはこれ感じだとこう切り分けて、こういう2本、ちょっと短いですけどね、こういう2本にして使う。で、外側に使う分にはこの長さでも届きます。十分足りるので、これももうこういうふうに分けましょうか。はい。OK、こんな感じ。ゼラニウムね、香りがすごくいいです。はい、ゼラニウムね、まれにこうゼラニウム触った手で顔触ったりすると目とかね痒くなったりする人がいるので、あんまりこう切り花ね、どんな花でもそうですけども、どういうものがあるかわからないので、ブーケ束ねたりね、花の処理をした時はあんまりこう目とか触らないようにねしてくださいね。はい。クレマチスもこれちょっと難しい感じですけども、これ下の葉っぱを落としてしまいましょう。これかなり曲がってますけども、こういう風にして寄せて使いましょうか。はい。うまく切り分けられるクレマチスがあればね、下の葉っぱも使ってあげていいと思いますけども、今日はこの下の葉っぱを落としましょう。アレンジの時なんかにはね、クレマチス、この葉っぱ、すごくね動きが出て、短く切り分けて使ってね重宝するんですけども、今日はもうこれ落としてしまいます。小さい器あればね、これとなんか落とした花とかをね一緒に小さい器に飾ってもらってもいいかな。はい。これは枝かなり分かれてたので、これもこういう風に切り分けます。これ下落としちゃいましょうか。はい。OK。あとビバーナムスノーボールですね。ビバーナムスノーボールはこれを落とすんじゃなくって、今日ぐらいのブーケだったらこう切り分けて使えるかな。はい。これは上かなり短くなっちゃいますけども、これは長い上の方に使って、これは低い位置に使うと使えると思います。OK。はい。あとユーカリは今日は少しだけかな、このぐらい、だいたい20センチぐらい残しておきましょうか。で、このネトワイエ、葉っぱを取る量が、多ければもう先端部分だけに葉っぱ残すっていうような感じにすると、キュッとまとまった感じのちょっとモダンなスタイルのブーケになって、多く残しておくと、この下の方でこういう葉っぱが、下の方のこういう葉っぱがクッションの役割をして、花はふわっと広がるので、自然なナチュラルなテイストのブーケになります。これも好みに合わせてねやってもらうといいと思います。はい。 OK。 こんな感じで準備できました。さあ、じゃあ早速束ねていきましょう。これ束ね方はもう毎回同じ説明になりますけどもね、自分で無意識に、できるように、聞いたことある人もね、もう一回聞いてみてくださいね。はい。ブーケ束ねるときは、スパイラルメソッドというのがありますね。なんかね、質問とかあったらコメントしてもらっても大丈夫ですからね。読めますからね。はい。スパイラルメソッドするときは、こういうふうに人差し指と親指を広げる。で、下の指3本広げる。
こういう練習、慣れない人、初めての人はこういう練習ちょっとしてみてください。 OK。 はい。でブーケ束ねていく時重ねていくんですけども、全部ね同じ向きに重ねていく必要があります。これ必ずしてほしいこと。一本をこういうふうにこの向きに重ねたら、次に重ねる素材をこっちにこう向けちゃうと茎が交差したことになって、これで握ると真ん中の茎を潰してしまいます。なので全部同じ方向のこの螺旋状に花を組んでいくのでスパイラルメソッドと言います。でよく見かけるスパイラルメソッドってね、花をこうふわっと広げるために茎のこの角度をぐっと広げていきます。で、出来上がったブーケっていうのは足がこういうふうにガーッと広がってて、でまっすぐ綺麗に切るとね、それだけでブーケがこう自立しますよみたいなブーケを束ねるフローリストもいるんですけども、アイロニーで束ねるブーケっていうのはこの足の角度っていうのはね、あんまり広がらないようにします。こんなに広がってるブーケ立っていいんですけども、花瓶に入れる時にちょっと花瓶の口よりも足が広く広がってたりするとちょっと花瓶に行けにくいかなっていうのがあったり、僕は、ね、一番重要なことはね、ブーケアレンジ何でもそうですけども、アイロニーで花を束ねる時、っていうのは自然な形に戻すようなイメージで束ねていきます。なので綺麗なブーケの形を作っていくっていうイメージよりも、花が自然に咲いてたような雰囲気に戻していくっていう風な意識をするので、手からね花がこうぐーっと伸びてきてるようなイメージで束ねていくので、僕はね花瓶に飾った時は花瓶の底の方から花が伸びてきたような根っこがあって、花瓶の下にはねテーブルの下には根っこが生えてるような感じになるように、低い位置に視点を持って足はそんなに広がらないように持ちます。でも茎の角度は、スパイラルに、ね、なるように持ちます。でパラレルっていう平行に近いような感じに、束ねていくっていうことが多いです。だからほとんどパラレル。ほとんどパラレルっていうの、これはアイロニーでは、ホボレルっていうね呼び名で呼んでるんですけども、なんかスパイラルよりもアイロニーのブーケはもうホボレルで束ねていくと思ってください。ホボレルこれテストに出るんでね、覚えておいてくださいね。はい、じゃあどんどん束ねていきますよ。はい、こういうふうに下の指を開いて入れたり上を開いて入れたり、でも全部同じ角度になるようにね入れていきます。はい、今日は難しいのはね、覚えます。ありがとうございます。ホボレル覚えてくださいね。今日難しいのはね、このダリア、皆さんこのダリアが入ってるので、ブーケ束ねるの、これが今日は皆さんすごく苦労するかな、難しいかなと思います。ダリアってこういうふうに横を向いて咲きます。大体今切り花の品種だとね綺麗にね花がこう上を向いてるものなんかもあるんですけども、ほとんどのものはやっぱこういう横を向くんで、ブーケ僕らこうバラとかをこう丸い形のブーケ束ねていく時は、こういう花っていうのはちょっと扱いづらいですよね。でこれ例えばこういうふうに束ねていってて、さあダリア使いますって言ってこうダリア入れますよね。で花を外側向けた方が自然かなと思ってこういうふうに入れると、ここでカクッとね角度が変な角度できちゃうんです。これがすごく難しくって、ダリアの場合はカクカクっとなるのが、僕らね束ねる時はねダリアちょっと横に向けたり逆に向けたりっていうふうにね向きをね大きく変えてみます。でダリアっていう花をこの面を花のこの形として捉えずに、これ横から見て
この芯の部分、中心の部分点だと思って、こういう丸い形、塊の花だと思ってもらって、それをきれいに見せる位置っていうのを探してください。ちょっとねこれ言葉の説明だと分かりにくいと思うので、どんどんやっていきましょう。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。どんどん入ってきてくれてる人が増えてますね。はい。グリーンなんかも入れながら束ねていきます。で、ダリア入れるときはこれ分かります？内側を向け、ちょっと横にしたり内側を向けたりします。完全にこう外を向けてしまうとカクッとなっちゃうんで、こういうふうに内側を向けて入れてますね。内側を向けたり横を向けたりして入れてもらう。でこの上の部分をね見せるような感じにしたりしてもいいよっていうことね。これ横を向けてくださいねっていうことではないので、もうねブーケ束ねる時はこうなってるといいですよ、こうしてくださいねっていうのは、アイロニーでは言いません。それぞれが皆さん、自分が綺麗だと感じる方法で束ねていくのが一番いいです。自分が綺麗と思ってないとね、ブーケで、自分の感覚の綺麗、自分が思う自然な雰囲気っていうのを、この束ねていってるブーケの中に自然の景色を再現していくっていうのがすごく大事なことなので、こういうふうにしないといけないとか、ルールを守ってれば綺麗にできるっていう感じだとは思わないでくださいね。自分でいろいろ試してみて、いろいろ見て、これは綺麗かな、自分の綺麗を探してください。そうするとね、どんどん、いろんなブーケを見てね、あ、これはなんか自然と感じるなとかね、感覚が生まれてきます。なので些細な違いですけども、些細な違い、最初は分からない、これが綺麗なのかどうなのか分からないっていうこともあると思うんですけども、そういうのをね感じてください。必ず感じてください。どうかなどうかなっていうので、これも全然わかんないな、やってて全然わかんないなっていうことももちろんあると思うんですけども、それはね単純に、ブーケの違いを見る、数が少ないだけなので、それを見てもね、例えば料理なんかと一緒で、全然こうあんまり食べたことのないジャンルの、初めて食べますっていうジャンルの料理を食べてみて、それが美味しいのかどうかっていうのは、まあもちろんねその、今まで自分が食べてる他の料理と比べて美味しいっていうのはありますよ。美味しいか美味しくないかっていうのはありますけども、その料理の中で美味しいか美味しくないかってこう比較対象が少ないのでわからないっていうことが多いと思うんですね。なので、たくさんのブーケを見て自分でこれはなんか綺麗だな感じるっていうのをやっていってもらうといいと思います。で一番いい練習になるのは、ブーケの一番いい練習になるのは、皆さんもしね今日レッスンでこの花材を受け取ってくれてる方は束ね直しをしてください。自分で受け取った素材を、同じ素材をもう一度束ねてみるっていうことをしてもらうとすごくいい練習になります。ブーケはね束ね方によって同じ素材を使ってても出来上がりっていうのが大きく変わってきます。変わるポイント、先週のこのレッスンでも、YouTube のねこの他の、ブーケの動画でも、何度も説明してますけども、アイロニーだと、このブーケを束ねる時っていうのは3つのポイントで
束ね方、3つのポイントでブーケの雰囲気っていうのが変わりますっていうふうに説明してます。で3つのポイントは、1つはどの花をどこに配置して色をどういうふうに混ぜていくかですね。配置していくか。例えば同じ種類の花を近くに、固めて入れるとちょっと、モダンなスタイル、作為的な配置になってね。でそれをもうごちゃ混ぜにミックス、メランジェっていうふうにしていくと、すごく自然な感じに仕上がっていくと。そういう違いが出てきます。配置一つでもそういう違いが出てきます。でもう一つはブーケそれぞれの花が伸びる長さ。これはね、こういう今クレマチスみたいな小さい花は自然に長く伸びるかな、他の大きい花よりも長く伸びるかなと思ったらそれを高くしていく。でこの高さの違いを大きくつければつけるほど自然なテイストが強くなって、なくしていくと全部の花の高さを全部揃えるとね、形がオブジェみたいな形が際立ってくるので、それは無機質なモダンなスタイルに近づくかなっていうふうに考えてます。これは2つ目のポイントで、3つ目は花の向きです。それぞれの花がどっちに向かって伸びていくかな。花の配置を決めて、位置を決めて、伸びる長さを決めたら花の向きを決める。でこの向きっていうのは自分の手から伸びてきたらどういう風な向きで伸びていくか。でこれは植物によってもちろんルールはあるんですけども、こういう風に伸びがちとかっていうのはありますけども、それぞれ同じ植物でも環境が違えば育ち方っていうのは違います。日照が少ないところだと光を求めてひょろひょろって柔らかく伸びて垂れ下がったりね、光の強いところだとピーンと上を向かってこういうふうに、真上に向かってね伸びるような。例えば、赤道に近いようなところの植物ってこういってこういうふうに花がこう上を向いてね、プロテアとか硫化デンドロンみたいな花はこう伸びた枝分かれしたものが上を向かって伸びたりしますよね。でそれが自然だなと感じる人、その方が力強いなと感じる人はそういうふうに向きを変えてもらうと。でそういうのをいろいろ自分でこうなってた方が自然だなと思うように束ねてもらうといいということです。OK。はい。で、だんだんこれ出来上がってきました。バランス見ながら、こう飛び出す花はあんまり近くに固めないようにするとかね。どこかに飛び出す花ばっかり固まってしまうとそこだけビヨンってなってるような感じになるので、まあ連絡しようかなとか、いろいろね自分で確かめてください。ダリアの向きね、ちょっと注意してみてね。わかります？横を向いてたり内側を向いてたりしますけども、この全体のブーケの形っていうのは例えばここでカクッと終わってたりすると、ここに一つ後ろ側にね、ここに一つグリーンが入ってカーネーションがすぐこう下に来たりするとうまくつながるとかね、そういうのをいろいろ試しながら、いろんな組み合わせ、いろんなパターン、これだけの数の花でも束ね方によっていろんなブーケが出来上がります。バラをもっと高く出すのかとか、それぞれの花をもっと高低差、つけてみるのかとかで随分変わってくるので、そういうのをいろいろ試してください。OK。はい。でこれって分かりますかね。茎は整列してます。茎は整列してます。傾いてますね。スパイラルの方向にこう傾いてますけども、足はそんなに広がらないっていう風に。でこの持つ位置は高い位置を持ってると花はすごく窮屈になって、低い位置を持ってるとふわっと広がります。これも好みによって。で最初は短く持ってた方が花を固定しやすいんですけども、だんだんこの位置持ってると花増やしていって窮屈になるな。ダリアなんかはね、短くギュッとしてしまうと折れてしまうこともあるので、花が増えてきたら1センチずつぐらいね、ちょっとずつこう下げていくとふわっとしてきます。OK。はい。飾る
場所を考えてチェックする位置を決めてください。ずっと腕下げて上からばっかり見てても上から見て綺麗なだけになっちゃうとね、飾って横から見た時にあれなんかあんまり綺麗じゃないなっていうこともあるので、そうならないようにね、いろんな位置チェックしましょう。テーブルの真ん中に置いて食卓で花を囲むっていう時なんかはくるくる回しながらいろんな位置を見ながら束ねましょう。はい、 OK。 ビバーナムの短いもの外側に入れていきます。はい、ルプルミエクラス豪華な花ですね。はい、勉強になりますし癒されます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、 OK。 できそう？画材受け取ってくれてる人できそうですか？ダリア難しいからね、何回もやってみてください。でこれアイロニーのこのオンラインレッスンを、受講してくれて受け束ねてくれてる人はね、是非写真撮って、ハッシュタグをつけて、インスタグラムなんかにアップしてもらうといいし、YouTube の動画にコメントを入れて質問してもらったりねしてくれるといいです。僕に DM くれてもね、感想を説明するし、質問があればどんどん言ってきてくださいね。お、すごい豪華今日。ラセゾンのクラスは、同じような色合いですけども、これにさらに、いろんな素材が追加されますのでね、是非ラセゾンも受けてみてください。元気が出るカラーですね。ありがとう。こんにちは。スノーボールがお辞儀しすぎる場合はユーカリなどで少し押さえ、支えるようなね感じ。これがこうなるような時はこういうのでちょっと支えてあげるような感じにするといいですね。はい。よ。OK。はい、こんな感じになりました。こんな感じのブーケ。ちょっとアクセントでね、ゼラニウムのピンクとかクレマチスのピンクとか紫の人もいるかもしれないが入るとね、このオレンジ綺麗ですね。これね、バラがねさらに開いてくるんで、少しバラ高めにしてもらっても綺麗かもしれないです。開いてくるともうちょっと平らになってくるんで、一段高くしてもらうと綺麗かもしれない。そういう違い、微妙なそういう違いでね、ブーケの表情って変わってくるので、いろいろ試してみてください。なんかこれ見てどうかなと思ったら、何かちょっと引っ張り出してみたりとか、高さを下げてみたり、向きを変えてみるっていうのをしてもらうと。で今みたいにね、束ねたまんまちょっと調整みたいなのもできますけども、あんまり調整たくさんするよりも一回置いてみてもう一回束ねるっていうのが一番いい練習になるので、ぜひぜひやってみてください。はい、挑戦してみたくなります。やってみてください。アイロニーのこのオンラインレッスン、これからこういう形でね、インスタグラムのライブで、皆さんにシェアして、見てもらってやっていこうと思うので、ぜひ画材あるとさらに倍楽しいと思うのでね、画材をぜひオンラインストアから発注してもらって、今日と明日受け取る人がいるのかな、明日受け取った人は、このシェアを見たり YouTube でチェックしながらやってもらうといいと思います。はい、ぜひぜひやってみてください。できたら写真撮って送ったりしてね。 OK。 なんか質問ある人どうぞ質問ください。結束の説明しようか。結束の説明しようか。はい、質問考えといてね。質問コーナーもするからね。出来上がったらこういうふうに、麻紐がセットの中に入ってるから親指ちょっと立てて
ぐるぐるぐるっと回して。今日もダリアなんかがあるからあんまりきつく締めすぎないようにねしてください。茎が潰してしまわないようにしましょう。はい。で結べる程度残したらギュギュッと締めて動かないようにして、でまたほどいて束ね直しができるように蝶結びなんかにしておくといいと思います。はい。みんながみんながハッシュタグつけてインスタグラムなんかにシェアしてください。いろいろね同じ花材であの人が束ねたのはあんな感じだなとか違いを見るとねさらに勉強になります。はい。で今日はこうやってハサミで花瓶に合わせて足元切っていくんですけども、ダリアなんかは鋭角によく切れるハサミで鋭角に切ってもらう。でビバーナム、これ木みたいなね茎を探してもらって、ビバーナムです。それが太い茎がダリアで、木みたいなのが、ビバーナムなので、それらの茎は割っておく。ビバーナムは縦にこうハサミを入れてね十字とか割っておくといいと思います。はい、こんな感じ。 OK。 はい、これ今日ディアボロに入れようかな。ディアボロレッスンも後ほどしますからね。ディアボロは、こういうふうにねブーケを入れたりするのも、便利、綺麗に飾れます。これ今ね欠品になっちゃってね、まだパリに帰るとあと、2、30はあるんですけども、またパリ店が再開したらまた持って帰ってきますからね。ディアボロ待っといてくださいね、欲しい人は。この花瓶。はい。あとドイツからのこの、ガックスベリーっていうこの花瓶はね在庫ありますから、オンラインストアで、見てもらってもいいと思います。これ大きいかなと思ったけど今日プルミエレッスンの花材かなり豪華だったので、ベリーのこの L かな、この花瓶でもちょうどいいぐらいですね。はい。ぜひこの花瓶はね今オンラインストアでもいくつか売ってますからね、すごく使いやすい花瓶です。ぜひ。はい、よし、じゃあ質問コーナー答えていきましょう。ラセゾンやプルミエクラスの受講は1回だけなどできますか？できる。単発レッスンですよ。単発レッスンになります。はい。結束した時に広がってしまうのですが、うまく束ねられてないからでしょうか？そうかもね。茎がちゃんとこうピタッと入ってないとか。これでもね結束って動いても全然いいんですよ。ゆるゆるでも花瓶に入れて花瓶の口でこう押さえられたり、ここ固定できたりね、これ入れてからちょっとこういうふうにこれもうちょっと高い方がいいな、ふわっとしてる方がいいなとかってこの後調整してもらってもいいのでね、あんまりそれ神経質にならなくてもいいかもしれない。ありがとうございます。 Good morning dear. Good morning. Thank you so much of your チュートリアル。 You're welcome。 ルネッサンスだ。マリアさんありがとうございます。ありがとう。質問他にくれてたかな。上品。北海道は2日後ですよね。そうですね、北海道2日後になります。ダリアの扱い方勉強になりました。よかった、ありがとう。みんなが束ねたのを見たいです。これさっきのね。紐も一緒に届きます。そうですね。何度も束ね直ししてみてください。正座してたら足しびれちゃった。素晴らしい。正座して見てくれたんですね。ありがとう。ダリア苦手意識がありました。とても勉強になりました。ありがとうございます。OK。
バラなどは中心部分に入れる方がいいのですか？僕はね割とこう写真を撮ったりすることがあって、こういう花がたくさん見える面を撮ったりする時があるんですけども、バラを真ん中の方に入れておくとすごくやっぱり華やかな印象があるので、割と僕が束ねる時はねバラとか芍薬みたいな華やかな花を真ん中の方に配置することが多いですね。多いです。はい、もうちょっとコーヒー飲んだりさせてね。初めて拝見しましたもぐもぐタイムって言ってね、お菓子を食べるっていうコーナーがあるんです。出遅れました。ダリア難しそうです。そうダリア難しいよこれを。でも今日たくさんね葉物もあって束ねやすいかも。ダリアの向きだけね注意して、これシェアするからもう一回一から見てくださいね。もう質問ないかな？大丈夫？ YouTube ぜひこれもこのまま YouTube にアップするから YouTube ぜひチャンネル登録とか高評価いいねとコメントお願いします。してください。スタンバイして YouTube 見てました。残念ごめんね。今から拝見してます。ワイン色のお花はワイン色、これかな、クレマチスです。今日の花材はバラ、スフィンクスプレゴと、ダリアがハミルトンジュニアとビバナムスノーボール、クレマチスはエトワールローズ、ユーカリ、ゼラニウム、カーネーションですねが入ってます。茎が太めの茎があって手元難しい。そうダリアはちょっと茎が太くなるんですごく難しくなりますけどもね。ぜひさあこの後ね、4時からディアボロレッスン、この花瓶のレッスンの方、この花瓶は花瓶を買ってくれた人、花瓶とのセットもあるし、今もうこの花瓶持ってる人は花材だけ送って、レッスン毎週やってますから、ぜひやってください。アイロニー今この花瓶在庫がちょうどなくなっちゃって、パリ店にね2、30あるんですけども今動かせないので、また来月以降になるかもしれないんですけども、もし急ぎで欲しいっていう人は日本にもクリスチャン・トルチュの店ありますから、そこに問い合わせてもらうともしかしたらあるかもしれない。ディアボロのクリアの、M サイズで聞いてもらうともしかしたらあるかもしれないから、そこでも買ってあげてください。ぜひね。はい、では一回終了しますね。ありがとう皆さん。YouTube チャンネル登録と、ディアボログワックスのおすすめこれです。ベリーの L これ在庫まだありますから、ぜひこれもうあと残り3個とかなのでね、ぜひこれを早めに。ベリー、はい、では終了します。ありがとうございました。ありがとう。